ランどこに行くんだった？フロントフィールド、ノースフィールドのところになんかテンパラチャーチェックみたいなのあんだって。あそこでね、で下に来てくれって先生が。タイガーズじゃん。タイガーズのアスレチック。すぐあって。忘れちゃったね。よし。ライアンに来てた。ああ、借りたらいいよ。ね。見て。めっちゃちっちゃい。好きな風にすればいいじゃんね。全然短くないよ。本当に近すぎる。ママ、それでいい。あ、ないもんだって。スパンジボブする。これは絶対キープして。はい、いってらっしゃい。じゃあ帰りは今日ライオンさ、ライオン聞いて。これ。